ค
東京国際空港羽田に着陸いたしました。この飛行機は南ウィング11番ゲートに到着いたします。日足もいつしか短くなり、冬の訪れを感じる今日この頃でございます。那覇からのお帰り、温度差もございます。どうぞ体調など崩されませんようお元気にご活躍ください。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空にご搭乗くださいましてありがとうございました。